なんか海に日本人が打ち上げられたって。家族や身元につながるものは何にも。記憶喪失。多分お医者さんはそうだろう。名前ラウってどうかな。いいけどちょっと安直じゃない？何ラウって。海って意味。ラウ Ana kecil, dia sakit. 高橋くん、テレビ。Ternyata dia memiliki kekuatan magis yang luar biasa. これ食べていい？ラウって何なんだろうね。え？人間じゃないのかな。宇宙人って言われても納得しちゃうかも。ラウが子供殺したって言ってる。水に引き込んだって。そろそろ帰らないと。